どうも皆さん、Aちゃんです。今日はこの前会社員 A チャンネル、私のメインチャンネルでもレビューしてたテンプ2のエアブラシファンデーションのレビューをしてみたいと思います。これですね、多分世界で2番目ぐらいで高いファンデーションなんですけれども、この前もレビューしてたMDNA のマグネットのパックのように、これ単品では使えないんですよ。この2回がなんかエアブラシのやつなんですが、これ単品ではもう全然何にもないので、ファンデーションやら何やら何にもないので使えなくて、このような付け替えのファンデーションとかの液があってこそやっと使える仕組みになってます。でこれの値段が、この本体が195ドルぐらいで、多分2万円近くぐらいで、この付け替えのファンデーションの液が5000円くらいでした。でこれでも5000円って結構高いんですよね。どっかのデパコスブランドのファンデーションじゃないかっていう。で付け替えのこのファンデーション液自体がこうやってノーズルになってって、ここを取り外して、ここ黒い蓋のところをこうやって開けて、この本体になんか再生ボタン的なものがあるんですけれども、ここを押しながらこうやって差し込んで、はい、ガチッとはまる。この電源ボタンを長押しすると電源が入るんですけれども、この時代ではまだ何も出てなくって、普通に風しか出てこないんですよ。でここをカチッと押すと、やっとファンデーションがこうやって出てきます。はい、今手のひらすごく黄色になってますよね。でお顔につける時には約10センチぐらい、3インチだと言ったので約10センチぐらい離れて、ちょっと小さい円を描くようにくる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 ってしながらやる、こうファンデーションを振りかけるやつなんですね。でこれが電源が1、ここを見ると1、2、3段階のパワーがあります。1でやっていきたいと思います。こう長押しして1にしてから、ここを押してくるくると回しながらファンデーションを塗っていきますが、はい、こうやってファンデーション塗ってみました。すごく薄付き感はそんなにないです、正直。なぜかっていうと、結構しっとりなんですよ。でこう今のところこう押すと、もうそのまま指にこうつくので、結構なんていうか、肌にフィット感はそんなにないです。実際私韓国のチャンネルで1回目最初やってみたところは、もうすんごくムラになって、全然もうお外に出れないっていう状態だったんですけれども、もう慣れてきたのかな。ちょっと離れて全体的にくるくるってすると結構慣れてきたような感じがして、まあこんくらいだと普通にちょっとしっとりめなクッションを使ったようになる感じかなとは思います。でもう一回こうやってエアブラシファンデーションで振りかけてから次の段階に移りたいと思います。ファンデーションはここまでしたいと思います。あとはですね、ここら辺とかすごく濡れたような感じがするんですけれども、ここをちょっとパフで押さえたら、まあまあ外に出れるような感じになります。であとこの付け替えの液がですね、今私ファンデーションの液を使ったんですけれども、これ以外にも、これはチークですよね。でこれはブロンザーと、これはちょっと違った色のパッケージなんですけれども、これはこういうなんかおでこが広い私みたいな人が、こういうヘアラインとか、あとはこうなんか目元にちょっと白毛が目立つかなっていう方が、これでセットして振りかけてちょっとごまかすみたいな感じで使うヘアルートタッチアップです。今からはチークやってみたいと思います。パワー1でやっていきます。はい、こんな風になりました。このチークの液もまたすんごく水っぽい艶やかなチークだったので、すごく濡れたような感じがします。
でもまつげにちょっとついたのかな。すごく目の前がぼんやりとする感じはあります。で次はブロンザーに付け替えたいと思います。言い忘れたんですが、これ使うたびにこれでよく振ってくださいって。で装着、パワー1でやっていきます。こういう風にシェーディングとしてブロンザーを使ってみました。実はブロンザーって西洋の方々がちょっと日焼けしたっぽくこういう頬骨のところにのせるためのやつなんですけれども、私はシェーディングとして使ってみました。ちょっと色は結構暗めかなとは思うんですけれども、これもまた私のメインチャンネルでレビューしてた時より慣れてきたなと思います。ルートアップは私メインチャンネルの方でも使ってみましたが、これ今の私の髪色に全然合ってなくて、あとこの色がこのシェーディング、このブロンザーとかチークよりもすごくがっつりと出るんですよ。なのですごく使い方がまだまだ難しいかなと思います。はい、このテンプトゥのエアブラシファンデーション、すごく使い方が難しいです。それは事実かなと思います。私も昔プラモデルにすごくハマった時期がありまして、プロのモデラーの方に直接こう家庭教師みたいなところでエアブラシの使い方とか教えてもらった時もあったんですけれども、そういう私にさえすごく使い方が難しかったファンデーション、チークだったかなと思います。あとこの液自体がすんごく水に近い、あとフィット感がそんなにないかなと思いますので、こうやってエアブラシでちょっと離れてさーっと振りかけてから今みたいにちょっとパフで一回こうやって押した方がフィット感が出るんじゃないかなと思います。ですのでこの液は夏場にはそんなに向いてないかなと思います。すごいしっとりした感じなので冬場とかはいいんですけど、夏場にはちょっと使いにくいかなとは思いますし、あとは値段ですね。値段がすごい高いっていうこと。はい、なので今日のこの世界で多分2番目で高いテンプトゥエアブラシファンデーションの感想、総合的な感想はいいネタ道具だったっていうことで締めたいと思います。今日の関連動画は MDNA の磁石マグネットパックのレビューを画面右上のびっくりマークにリンク貼っておきたいと思います。では皆さん次の動画でお会いしましょう。バイ